じいちゃんが差し入れ持って赤ヶ浦に来てくれるそうです。ありがとうございます。マーブルさんからの報告でした。じいちゃんの差し入れ食べたい人来てくださいね。あ、マーブルさん息子さん寝ちゃってじいちゃんのお店にいます。先ほどまでマーブルさんの子供はここで大騒ぎじゃない大泣き、昨日は私と楽しく遊んだんだけど今日はダメだったみたいですね。あ、止まっちゃうねってウルフェイさんから。そうだね、今回は録画してくださいね。フランドさん録画してますよ。ラコミックさんからも時々止まりますというメッセージが。止まってます。止まってます。昨日だったんです。昨日のイベントで来ていただいて、それに販売の方をさせていただいていたんです。すいません、今日のはちょっと商品置いてないんで、ちょっとあの宣伝だけちょっとさせていただいております。鉄本さん、いろんなところで何ですか、展示即売会とかやられてます。確かキララキッズさんで今やっておられると思いますので、由利浜町に子供のおもちゃの店でキララキッズっていう店がありますけど、そちらの方でやっておられますので、ちょっと材料がなくて口でしか宣伝できなくてごめんなさい。もしキララキッズさん見られているようでしたらメッセージ送ってもらったらすぐに宣伝しますんで、よろしくお願いします。先ほどメッセージでいただきましたちーちゃん、ブログネームちーちゃんという方の商品もちょっと紹介させていただきます。ブログネームちーちゃんかな、ラップ屋さんで名前出してワテヌグイを大きいバテヌグイってなんですかね。でそのワテヌグイが今のし袋にこうなって、これにつけるこういう、やっぱりキララキッズさんって店になってますね。ありがとうございます。どうもありがとうございます。ちいちゃんのお店ね、私昔日本手ぬぐいってそんなに興味なかったんですけど、行ってみたらいろんな種類があって面白いのと、あとちなみにですね、バレンタインデーにチョコレートもらったお返しで、とある友人にプレゼントしたらすっごく喜ばれて、まさか女の人がこういうのに、このお店の中に今あるんですけど、額縁の中にこれが一番おっかる松竹さんこれはまあ50歳でも可愛らしい。さっきお店を出られたものすごいことが直径20メートルくらいですけども、もうこれはそうでしょ。今宣伝しているで、今宣伝しているで、おられましたでしょ。お話を伺いましょうか。ジンベが手ぬぐい2枚でできたジンベ、あれって普通にザブザブ洗って大丈夫でしょうか。洗ってもいいんですけど、はい、別に洗ってください。しばらくは。分かりました、はい、でも愛着ある商品、はい、見えてるかな後ろの恋、はい、作り方教えますのでお店に。あ、直接、はい、切って、うん、勝手に塗ってもらってます。ミシン貸します。ミシン貸します。やり方教えます。はい、教えます。ちょっと記念になる商品をなんか。ちーちゃん、天理さんから久しぶりです。儲かりまっかって入ってますよ。ぼちぼちでね。若さんからも、こんにちは。本当だ。はい。儲かりますか？儲かって。欲しいな。いや、儲かるっていう基準がね、どういうことかよくわからないんですけど、もう困らないぐらいでいいかなと思ってます。でも人の情には儲かってくれるといいなと思います。はい、儲かった分は倉吉にいろいろ還元したいと思います。あ、ラコミックさんからもちーちゃんこんにちは。素敵な団体をお持ちの方、ブログネームちーちゃんさんに参加していただきました、はい、ありがとうございます。
人さんですね。職人さんでありながらお店屋さんでもあるっていう感じですね。でこの祇園商社さんなんですけれども、あの例えばあのお子さんが昔使っていたとかそういう思い出のある布をちょっとお持ちいただければ、あのお好みの形でちょっとなんか綺麗に残る、まあ、匂い袋やその巾着みたいな形で作ってくれるそうなので、もしちょっと捨てるのはもったいないけど場所取っちゃうなっていうふうに思っていらっしゃる方が、皆さんがたくさん反応がすごいとかおーとかこれは可愛いとかって入ってますね。こちらのショップなんですけれども、あの11日、明日10日、11日日曜日まで、あのこちらの赤瓦1号館の2階の方に商品を置かせていただきます。これはおしゃれとか季節感あふれるおしゃれなストラップですね。コメントありがとうございます。今日も本日もショップは5時まで4時までですけど、来ていただけるんでしたら5時まででも大丈夫です。お店を開店させていただいていますので、はい、ぜひ手に取って見に来てください。さてそろそろこれって誰が入ってるのか分かんないんだよね。あのコメントの後に誰それですってもし名前出せる人出してもらえたらありがたいですね。あの天女で撮ってるあのアカウントだとコメントは出ますけど誰が書いたかっていうのは分かんないですんで、今あの写真展もって出てますけど写真展もの後しばらくして誰それが書いたみたいなことをやってくれたらこちらも反応しますんで、